こんにちは、ホロロです。今回はマイホームヒーロー6話の感想を振り返ります。その前に劇場版マイホームヒーローの新たな特報動画が公開されました。映像はドラマ版のダイジェストで構成されていましたが、完全決着と告知されているので、おそらくドラマの続きかと思われます。原作に忠実に映像化されている本作、どこまでがドラマで、どこからが映画になるのでしょうか。公開が楽しみです。このチャンネルでは放送中のドラマの感想や考察、ストーリーの振り返りを行っています。コンクールのドラマでは、フェルマーの料理、マイホームヒーローの2作を取り上げています。ドラママイホームヒーローの原作、放送情報や配信、見どころについてはこちらの動画で紹介しています。概要欄にも情報を載せておきますので、ぜひチェックしてみてください。マイホームヒーローの動画でようやく1000再生超えが出ました。いつもご覧いただきありがとうございます。実は、それでもチャンネル登録に繋がっていないのが現状なんです。500人を前に長いこと足踏みしています。劇場版まで楽しんでいただけるようときっちり解説していくので、ぜひ登録をよろしくお願いします。それでは、マイホームヒーロー6話の振り返りを行っていきましょう。鳥栖哲夫と河川が席に流したチンピラが自転車に当たる動画。それは、信人が生きているように見せかけ、自分たちへの疑いを晴らすために作ったものでした。しかし、組織の捜査は哲夫の想像以上に大掛かりで、それはあっさりフェイクと看破されてしまいます。思わず表情を硬くする哲夫を見て、恭一は疑いを強めます。恭一は哲夫の家に証拠を探しに行くことを決めました。家には妻がいることを理由に拒否する哲夫でしたが、出て行ってもらえと聞く耳を持ちません。実は哲夫には次の策がありました。それは組織の誰かに罪をかぶせるというもの。その対象は恭一。しかし、金曜日までに信人が見つからなければ、恭一も哲夫に罪をかぶせようとしています。互いが互いに罪をかぶせることを狙う二人。4話において、一緒に危機を乗り越えたことで、絆が芽生えても良さそうなものですが、全くそうはならないようです。実は、この全てのやりとりは河川に筒抜けになっていました。先を見据えて河川にも情報が入るよう、哲夫が帽子の中にマイクを仕込んでいたのです。河川は罪をかぶせる対象である恭一が家に乗り込んでくると聞いて慌てます。家にはあの植木鉢があります。中には信人の肉が微生物と一緒に埋められており、決定的な証拠品です。すぐに電話がかかってきて、それを隠す間もなく家から離れさせられました。家に着いた恭一は哲夫のパソコンを調べ始めます。しかし、フェイク動画を作った際の素材はそこに保存されていません。パソコンの確認を終えた恭一は部屋の隅にある植木鉢に目を留めました。以前恭一が侵入した際、哲夫がちょっと胸騒ぎがしてと河川に話して植木鉢を移動させる姿を見ていたのです。何かを隠したんじゃないか、中身をひっくり返せと詰め寄る恭一。最大の危機が訪れます。信人を植木鉢の土に埋めてから4日、微生物によって完全に生分解されるには十分な時間のはずですが、実際にどうなっているかは確認していません。もし中からゴロゴロとお肉が転がり出てきたら一発でアウトです。恭一に見張られながら植木鉢の中身を開ける哲夫。緊張の瞬間です。一見肉らしきものは見当たりません。しかし、恭一が土をかき分けている横で哲夫は見てしまいました。土の中で光る金色の毛髪、ただ一本の毛髪。微生物はケラチンの前に無力でした。信人が黒髪だったらまだ良かったのですが、勘の鋭い恭一は、このたった一本の毛で答えにたどり着いてしまうでしょう。哲夫の脳裏に一つの考えがよぎります。また人を殺すのか。視界の隅に捉えたのは園芸用のハサミ。もはや哲夫にとってそれは凶器としか見えていませんでした。一度はその手で救った命、同じ手で今度はそれを奪おうというのでしょうか。彼の手は凶器へと伸びていき、ただいま。その時、河川が手に買い物袋を携え帰宅しました。想定より早い帰宅に哲夫は慌てます。河川は何のために帰宅した？もともとエキセントリックな思考の持ち主だけに、哲夫の理解が追いつきません。しかし、突然の河川の出現で窮地は脱しました。髪の毛が発見されることはなく、その場は流れました。哲夫と恭一は、河川流おもてなしを受けることになりました。ダイニングテーブルで並んで座る二人。いや、一応客扱いされている恭一と並んで座るのはおかしいと思います。座るというより座らされているように見えます。河川はコーヒーとお菓子を出します。おとなしくコーヒーを口にする恭一。なぜか平然ともてなされている恭一。ちょっと滑稽です。苦っとつぶやき、眉根を寄せます。隣の哲夫も一口飲んで同じ感想を漏らします。それを聞いた河川は謝罪の言葉を口にし牛乳を足しました。これで苦味はごまかせました。改めて二人仲良くコーヒーをすすります。そちらの顔でどういう知り合いなのか尋ねた河川。驚いたことに、恭一は自分の正体をあっさりと打ち明けました。刹那、河川の脳裏にトラウマが蘇りました。ラップフィルム拷問。そして、同じ時に別の場所で振るわれた夫への暴力。恭一が当事者であることは百も承知ですが、河川は怒りをあらわにします。その怒りは、恭一の腸に突き刺さりました。恭一は、顔をしかめ、うめきながらお腹を押さえます。あらやだ、牛乳期限切れだった。恭一はトイレに駆け込みました。慌てふためく恭一の背中を見送り、河川はガッツポーズを決めます。彼女に提供されたのはデザイでした。
コーヒーに混ぜてもなお感じるほどの苦味、おそらく生薬のセンブリでしょう。とドラッグストアで誰でも買うことができます。しかし、どうやって今日一に下剤入りのカップを選ばせたのでしょう。マジシャンズセレクト、リステリンの造形が深い哲夫ですが、首をひねるしかありませんでした。今のうちに、と今日一に無断で彼のパソコンを開く二人。今日一の住所を調べ、そこに殺人の証拠を仕込むつもりなんです。メーラーを開きますが、しかし当然パスワードで保護されています。そこで哲夫は、キーロガーの導入を思いつきます。キーロガー。それはキーボードを入力信号を記録するツール。これで今日一が入力したキーが筒抜けになるのです。今日一がトイレで自分の腸と対話をしている隙に、哲夫は手際よくキーロガーをインストールしました。しかし、刹那、哲夫の下腹部に強烈な刺激が襲いかかりました。河川の下剤爆撃は罪悪感のかけらもなく無差別に行われていたのです。トイレの前でその場の所有権を求め悶絶する哲夫。中から今日一が抑揚のない声で返します。悪い。まさか今日一が哲夫に対し謝罪の言葉を口にする日が来るとは。感無量です。しかしそれは哲夫にとって死刑宣告同然でした。もはや一刻の猶予もない哲夫は家の外で用を足すことになりました。くしくもそれは、信人の眼前で行われました。果たして信人は、いい君だと嘲笑っていたのか、それとも動けない自分の前で何してくれてるんだと怒りをにじませていたのか、その答えは定かではありません。屋外で蝶と対話する哲夫とそれを見守る信人、その最悪のタイミングで愛娘が帰宅しました。青空の下、これ以上にないほど開放的なシチュエーションでパンツを下ろす父親に娘は最大限の侮蔑の眼差しを送りました。帰宅した玲香はトイレから解放された京一と鉢合わせます。落ち着きを取り戻した京一は玲香に問いかけます。彼氏さん行方不明なんですかというぶしつけの問いに面食らう玲香。信人の元から避難していることになっている玲香は彼の元凶を知りません。突如もたらされた行方不明という情報、そしてその情報が両親から京一に伝わったと知り戸惑います。慌てた河川により玲香は部屋に追いやられました。と同時に京一を便意の第2波が襲い、彼もトイレに追いやられました。しかし今度はパソコンと一緒にこもることにしたようです。可処分時間の有効活用。彼はトイレで仕事をすることに決めました。急ぎ端末を監視する哲夫と河川。そこには京一が現在入力しているキーがそのまま表示されていました。入力された文字列を確認し、哲夫は彼がメーラーにログインしていることを確信します。無事京一に感づかれることもなく、哲夫たちは貴重な情報を入手することに成功しました。トイレから解放された京一は哲夫を連れ立って家を出ます。二人を見送った河川が早速メーラーにログインすると、そこには K というアカウント名から衝撃のメールが来ていました。トスケについて、トス哲夫を犯人役に仕立て上げ、拷問の末に殺す、戦慄する河川。それは翌日金曜日の19時に実行されます。それまでに京一を真犯人に仕立て上げなければなりません。河川は京一の住所が書かれたメールを確認すると、矢も立てもたまらず家を飛び出しました。それを見送った玲香は、服にメモが入っていることに気づきます。それは京一が書き残したものでした。あなたの両親は隠し事をしている。戸惑いから不信感へ。玲香も渦の中心に引き寄せられていきます。河川が入手した住所は京一の実家のものでした。河川は証拠セットを仕掛けるべく近づいていきます。哲夫が用意した証拠セット、それはフェイク動画に使った素材と信人の遺骨でした。これを実家に隠していたとなれば、信人失踪に京一が関わっていたことになります。組織は人命を奪うことも躊躇しません。京一とその家族もきっと。インターホンを押した河川に家主であろう女性が声をかけます。京一の母親です。検証が当たったと出任せを口にし、京一の家の敷居をまたぐことに成功します。なんとも古典的な詐欺の手段ですが、あっさりと家に入れてくれる京一の母。家族の話などを聞いてもすんなりと答えてくれます。いい人に違いなく、そして危うい。河川は真島家の過去を知ります。かつて京一の父が大衆食堂を営んでいたこと、ある日暴力団のような連中が現れ、精神的に追い詰められたこと、父亡き後、京一が店を再開させるために必死でお金を貯めていること、母思いな京一の一面を知り絶句する河川と、彼もまた家族を大切にする人間だったのです。京一の母に見送られた河川、その手には証拠セットの袋がぶら下がったままでした。京一と哲夫は玲香の一人暮らしの家にやってきました。再度手がかりがないか探るようです。京一は部下に何かを用意するよう電話で指示をします。部下を待つ間、彼はパソコンを開きます。メールが届いていました。送り主はトス玲香。彼女は京一のメモを見て連絡をしてきたのです。餌に食いついた。京一が視線を鋭くします。同時にそのメールは河川を目にすることになりました。なぜ娘と京一がと驚く河川。なんとか接触を絶たなければ何も知らない玲香は、哲夫の書いたシナリオの矛盾を暴露してしまいます。すぐに河川は玲香に電話をします。しかし両親への不信感を募らせる玲香は電話を取りません。京一は玲香とファミレスで会う約束を取り付けます。部下の到着を待たず家を出る京一。しかし哲夫から目を離すわけにはいきません。かといって連れて行くと娘から情報を引き出すのに邪魔となります。結果、彼の手には手錠がかけられました。ここは浴槽のドアにつながれ、
そこから移動することはできません。焦る哲夫のもとにメールが届きます。玲香と京一が会おうとしている。追い込まれた哲夫は絶叫します。すべての計画が破綻するまでのカウントダウンが始まりました。マイホームヒーロー6話でした。いつの間にかタイムリミットはすぐそこまで近づいていました。京一は哲夫に罪をかぶせることも辞さない格好で動いています。そこに一切の躊躇もありません。その裏には愛する母の存在がありました。母を一人にさせるわけにはいかない。そのためにも彼は絶対に失敗できないのです。バディの関係は壊れてしまいました。残された道は一つしかありません。真島京一を、鳥栖哲夫を殺す。さて、今回はお薬が活躍しました。実は僕、仕事柄薬に詳しい人。ということで、解説させていただきましょう。と、下剤の正しい使い方。そこにいられると邪魔なので、可及的速やかにご退場いただきたい。目の前の相手に対して、そんなダークな感情を抱いたことはありませんか？そんな時に使えるのが、下剤。飲ませた相手をトイレに追いやり、ひたすら己の腸と対話させることができます。その時、あなたは自由を手にするのです。しかし要注意、下剤にも色々な種類があります。市販されていて、内服により効果を発揮する下剤は大きく分けて2つと、便を柔らかくするタイプ。そして、刺激して腸を動かすタイプです。即効性が高いのは後者なのですが、残念ながらお腹が痛くなることがあるんですよね。そう、今回の哲夫や京一のように、今すぐにでもトイレにこもっていただきたい、じゃなかった。すぐに出したい、辛い便秘にはこちらを使いましょう。ただし、長いこと使い続けると、腸が自発的に動かなくなる習慣性便秘になります。長期的なスパンで相手の腸を使い物にならなくしたい場合も有効。じゃなかった。乱用すると便秘が余計にひどくなるので気をつけましょう。自然な排便習慣を身につけたいなら便を柔らかくするタイプがおすすめです。ドラッグストアで買えるので登録販売者や薬剤師に聞いてみましょう。ちなみに僕は誰かに下剤を飲ませた経験があるわけではないのであしからず。ドラママイホームヒーローはディズニープラスで配信中です。先が気になる方はアニメで見るのもおすすめです。特に月額が安い Amazon プライムビデオで配信されているのが嬉しいですね。ここまでお楽しみいただけたでしょうか？ぜひ評価していただくと嬉しいです。X でも活動しています。映画やドラマに関するポストを行っています。仲良くしていただけると嬉しいです。最近ヘッダーが変わりました。僕の友達でキャンバー公認デザイナーのモフコさんが作ってくれました。いつもありがとうございます。モフコさんのデザインが気になる方は概要欄のリンクからどうぞご覧ください。YouTube もやっていて視聴するとセンスが良くなった気になれますよ。それではまた次回お会いできますように。バイバイ。